わしも一つやりかけましょうか。わしが覚えしが人語り、諸国財の闇悪の話、聞いてお行きよ荷物にゃならぬ。人情話や仇討ち話、偽りごとなどなき者ぞかし、西の国から東の国へ、旅のつれづれの塾の果てに、疲れし声は悪せながら、縦にゃまとわぬ墨染め衣、さても私の老いた畜生は、聞くも涙や語るも涙、弥生桜のつぼみも固い。昭和9年は彼岸の中日、函館大火の真岡の海に、二親様とはぐれの千鳥、要する身よりもなき者ぞかし、元人王将の情けの袖に、親がないとてひがむじゃないぞ。人は神の子仏の御事、諭したまえて旅路の共に、もっとこの先を見たいけれど、もはやカラスもねぐらへ帰る。姉さん方には番下の支度、堪忍